さあ、福島の旬の農産物を使った簡単で美味しいレシピの実演とご試食、それから福島県産農産物に関するクイズなどをこれから実施してまいります。ぜひ皆さんご参加ください。それでは主催者を代表しまして、村田文夫福島県副知事より開催宣言をいたします。福島のですね、新鮮で美味しい野菜、これが県内にあふれる季節がやってまいりました。福島の元気は、そうです、食卓からです。福島の美味しい恵みを食べて笑顔になりましょう。そしてそれを福島から全国に広げてまいりましょう。そう願いながら、美味しい福島いただきますキャンペーンの開催を宣言いたします。食べちゃいましたね。おかわり、おかわりないないよ、ない。ちょっといただきます。うちなちさん、どうですか？本当だ、でも取れたてのアスパラ使ってるからシャキシャキしますね、食感がね。もういつも食べるのと全然違うなって感じです。だってここから見てる感じでもアスパラの色がすごく鮮やかでね、綺麗ですよね。あのね、本当美味しい、美味しいです。じゃあそのキュウリも食べに。お、ありがとうございます。さあ、それでは皆さんお待ちかねですね、皆様にもご試食いただきましょう。スタッフが取り分けていますので順番にお受け取りいただきたいと思います。村田副知事と、それから本田県本部長、谷に作ってくれたところをお配りさせていただきたいと思います。どうぞどうぞ。はい、ありがとうございます。本日が今が旬の福島県産アスパラガスのキュウリを使ったメニューをいろいろとこのキッチンで実演する予定です。そのメニューの中にはアスパラガスのきんぴらとキュウリのキムチ炒めも先ほど調理したものを用意しましたので、どうぞこちらもご試食いただきたいと思います。